さんこんにちは、ミカミックスです。バイオハザード7 2週目では、続きをやっていきましょう。これから休館へ行くところではあるんですけれども、ちょっとアイテムを一つ取り忘れたので、それを回収してから行きましょう。こっちのアンティークコインですね、ここにアンティークコインがあるので回収して、でちょっとアンティークコインは邪魔になるのでアイテムボックスへ預けましょうと。これ預けて、で休館に行ったらまず早々にちょっとリュックサックを取りに行きましょう。やっぱりね、アイテム欄が少ないのはちょっと大変なんで、やりくりが。まずはここの扉を開けて、この人形とかマジ何なんだこっちはないからナイフに変えて、よし、ショットガンの弾、こっちは空っぽ。ショットガンにしておきますか。で入ったら、まずここですね。バーナーか何かの設計図のようだということで、ここにバーナーの作り方が書いてあります。まあ、作り方が書いてあるって言ってもなんかぐちゃぐちゃなんだけど、で、あ、そうか、こういう虫がいたね。これはナイフの方がいいんだっけ。こうやって見ると意外にでかいな。ん？ここにもいるか。で1802年2月の8と、あ、これ休館ができた時の写真か。あ、こっちにもいるね、虫。ほら、いやー、やっぱりね、明るいってすごいね。全然明るさが違いますよね。で、こっちに、ここはさすがに結構暗め？あ、ここに置いてあるのか、マグナムの弾。で、ちょっと虫が多いから、ナイフで行きますか。2階に行くな、あの子が待っている。これって誰が書いたの？謎だね。あそこにもハムシがいますね。いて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 、あれどこ？どっから来たんだよこいつら、マジで。ちょっと通り抜けよう、速攻で。で、ほらほらほら、よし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 。で、ちょっとバーナーを手に入れるまではなるべく近づかない方向で。で、こっちに行って、で、まずは、そうですね、休館の見取り図を取って、セーブポイントを目指しましょう。で、ここはスタチュエットが置かれてるだけなんで、どんだけやってたっけ、アイテム。2個は取れるか。薬液を取って、ハーブを取って、こっちなんかすげえ沼地っぽくなってるんだな。こんなところに立ってたのか、休館が。で、バーナーグリップはちょっとこれ以上持てないんで、一旦ここへ行きましょう。開いてるね。リュックサック所持できるアイテム数が増えたと。で、ここに人形があるんでぶっ壊して、あとは特になかったっけ。薬液は預けて、ハーブも預けてと。あ、マグナムの弾か、今のショットガンの弾かと思ってしまった。マグナムの弾もとりあえず預けておきましょう。だからね、いきなりここでマグナムを取るっていうこともできますね。多分アンティークコインずっと取り続けてればマグナムと交換できるけど、3発しかないよね。初弾装填されてるのが1発で、でここで2発取って3発になると。まあ、その3発をマーガレット戦で使うかどうかっていうところですね。まあなんかマッドハウスとかではそういうのも有効みたいですけど、でもね、ステロイド、おお、先にこいつらを始末するか。こんなんあったっけ。くそ、素早い、避けてくるね。当たらん、痛い、すげえ素早すぎる。しかし徐々に追い詰める。よーし、めっちゃ苦労した。で、あとはこの小瓶みたいなのって
いろんなとこにあるね。ちょっと閉めとこう。ここを開けて、固形燃料を。で、この中にもなんかあったよね。あ、こっちか。ショットガン。で、ここは、キーピックか。あ、で、これはちょっとバーナーを作ってから焼き払おう。めんどくさいんで。で、牛。外したー。もうちょっと接近しとけばよかったなー。ほら、よし。で、ここにガンパウダー。で、ガンパウダーは、どうしようかな。バーナーをな、意外に1個くらい作っとかないと、燃料不足になる可能性があるから。なんか上から来なかったっけ？蜂らしきものが。来ないか。音がしたら。キーピック。よし。で、精神安定剤はいらないんで、このまま置いておきます。で、こっちはいけないから、ちょっと、ダッシュで通過して、ほら、通り魔だ。切り裂きジャックとは俺のことだ。で、閉めとこう。で、ここにハーブ。で、バーナーノズル。で、そこから、バーナーノズルと、バーナーグリップ。で、バーナーと。虫が多いんでね。完成だ。ここはこれだけだっけ？どうしようかな。これ、焼き払っとく？てか、燃料少なくね？ 150 の最初のやつしかないよ。おー、ああ。なるほど、この虫を生成してるのか。ちょっとこいつはナイフでなんとかしたいな。よし。で、ここに虫がいるね。こういうやつは焼き払うに限る。ほら、どうだ。これめちゃくちゃ明るくなるよね。ただもう3分の1の燃料を使ってしまったからな。薬液鏡と、わあ、これの薬液が持てないのか。固形燃料1個使っちゃおっか。合成。あれ薬液しかない。薬液鏡しかない。ちょっと待って。じゃあガンパウダーだな。ガンパウダー合成して、これにするでしょ。で、こいつを取って、で、ここのキーピックか。キーピックいっぱいあったからね。でもな、ここのキーピック使うとまたな、回復薬だしな。まあいいや。ほら、焼き払う。おらよーし。73になってしまった。めちゃ減ったな。で、あとはこっちか。焼き払えるものはちょっと焼き払っておくか。ほら、あれどれだっけ？いつもわかんなくなる。どうだ？まだ生きてるか？もうマジで燃料がない。ここ開けよう。固形燃料、よし、 OK。 で、一応ここ開けておいて、まあ、特に何にもないね。どうせまたマーガレットが来るからね。で、一旦ここに潜りましょうか。で、潜って、ここにいるんすよね、こいつが。OK。で、バーナーにしておいて、なんかあったっけ？アンティークコイン、これ以上持てない。やっぱり薬液と固形燃料1個混ぜちゃおう。で、バーナーのを装填して、で、アンティークコインをゲットと。ああ、そうするとあれが持てないか、今度また。ハーブ使っちゃおうか。まったくもう、結局アイテムのやりくりがめんどくさくなるっていう。イーサン？おお。
兄さん元気かい。ミア、どうなってるんだよ。ちゃんと話してくれ。分かってる。私だってずっとあなたに全部話したかったの。でも私何も覚えてなくて、本当にどうやっても思い出せないのよ。手がくっついてるよ。ちょっといつくっつけたんだ、こいつの手。何突っ立ってんだ、この間抜けが。間から銃を撃てばよかったのに。まあいいや、とりあえず石のスタチュエットを取りましょう。で、ここに特にアイテムはなかったっけな。ここはそもそも何部屋なの？あ、単なる地下室か。さて、じゃあ行きますか。おーっとっとっと。くぐる前に立ってしまった。で、ここを開けようとすると、やつが来るんで。ここから出て行きな。逃げろ。動けん。で、ここから多分マーガレットがね、うろつき出すんだよね。よし、行こう。で、多分こっちまではマーガレット来ないかな、開けとけば。開けとけばじゃねえ、閉めとけば。で、石のスタチュエットをここに置くんだけれども、ちょっとまた。アイテムを置きに帰りましょうと。固形燃料を置いて、アンティークコインを置いて、キーピックを置いて、スタチュエットは使う、薬液鏡も置いて、よし。じゃあ一旦ちょっとセーブをします。はい、じゃあ行きましょう。バーナーの燃料はね、ここら辺では足りないくせにさ、いらなくなったなって思ったら、なんか出てくるんですよね。これを使いますと。で、また雲に合わせないといけないんで、どういう向きだ？こんな感じか。あとは角度調整か。ちょっと待ってね。こんな感じ？これね、ある程度ずれてても、まあ大丈夫っちゃ大丈夫なんですよね。よし。じゃあ先へ行きましょう。こうバーナーさ、ボーっとはできないか。狭すぎるか。この虫ね。俺だったらさ、なんか無理してちょっとバーナー取り出してさ、こいつら焼き殺すけどね。うわー、これムカデか。うわー、気持ち悪い。絶対これなんかさ、服の間とかに入るよね。いる？あ、いるね。あ、ちょっと待って、行かない行かない行かない。入っちゃった。うわ、キモいキモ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 。で、アイテムを回収できるものは回収していきましょう。まずハーブがあって、ここに固形燃料があって、これだけだっけ。で、あっちの方もなんかあるんだけど、まあ、マーガレット別にまだ出てこないよね。ゾイエ、また2階に忍び込もうとしたわね。私が気づいてないとでも思った。エブリンがあんなことになったっていうのに、あんたは妙な薬のことばっかり。手癖の悪いお前のこと、どうせ私の祭壇でもあさる気だったんでしょう。私の神聖な祭壇は誰にも触らせない。大体お前はアタシアジャックをバカにしているんでしょう。出来損ないのくせに、なんてひどい子なんだろう。お前なんて産むんじゃなかった、許さない出来損ないのくせに。いつもいつも親を見下してこの家を捨てるつもりなんでしょう。出来損ないのくせに、出来損ないのくせに。もし祭壇に触ったらお前の腕を、あ、胸か、胸を切り落として夕食のステーキにしてあげると。薬液ゲット。さあ、じゃあ地下へ行きますか。こういう間とかは何にもなかったんだよね。よいしょ。で、虫がちょいとね、出てくるんだよね。神経なんちゃら薬か。ムカデがいるな。焼き尽くすか、お前ら。燃えされ。燃えない。なんて強い虫なんだ。
で、ここにも人形があって、ほいっと。今時の虫は、あれだね。タフだね。で、クランクを取りましょうと。結構でかいね、クランクってこうやって見ると。で、固形燃料と薬液があるから、ここさ、こいつらずっとこうやって、へばりついてんのか？さて、虫は、やはり、こういうのはないのかな。OK。で、上にもいるんだっけな。ほら、ほら。ふってやってる間に、食らいそうだけど、ちょっと待って。これは登る前に、なんか型をつけよう。OK。で、ここをクランクで、通じさせて、で、こっちに戻ると。で、マーガレットかな、ここら辺をうろついてるはずなんだけど、とりあえずこれは燃やそう。おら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 。で、こいつも大丈夫か、一緒に燃えるか、一石二鳥だな。すげえ明るいな。ほい、人を炙りだね、さっと。バーナーの燃料が持てないか。さて、どうするかね。ハーブ使うか。で、ここにもハーブだからな、結局。で、バーナーの燃料は一旦補充をしてと。で、マーガレットかな、どこをどううろついてるかわからんから、とりあえずこっちに逃げよう。いるか、まだいるか。で、一旦閉めて、で、またちょっとアイテム整理ですね。さて、マーガレットが来たらどうするかな。一回やっぱり倒しておくべきか、強引にでも。薬液、薬液、固形燃料をワードをしようかな。133か。あ？なんだ、見つけたとか言われたんだけど。何？どうやって見つけられたの？どこにいる？こっちまでは絶対来ないはずなんだよね。こっから見えるかな、マーガレットって。明るいからね、今。さて、問題はじゃあここだな。ここを突破するときにどうするかだよな。ここをね、ふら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 周回してるはずなんですよ。絶対待ってれば来るから。飛び出していってね、こう見つかっちゃうっていうのが一番最悪だからね。あ、来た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 。こっちにはね、え、来るか。ん、なんだ、ハッタリか。やるな、マーガレット、フェイントを使ってくるとは。向こう行ったか。あ、向こう行った瞬間に行きましょう。なに、右に行かないのか。よし、このまま進んでいこう。大丈夫か。あ、危ない危ない危ない。大丈夫か。おお、早くあっち行けよ。くるってくる、くるって、ああ、見つかる。あそこにいたらさ、無理じゃね、行けなくね。ただ一瞬こっちに来ただけか。あ、来たね。いやいやいや、絶対見えたでしょ今。え、ってかこれマーガレット無理。ん？いや、いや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 、何してるのあの人。え、あそこをさ行ったり来たりしてたら無理だよ。
ここ右に曲がってくんないと。あ、いけねえよこれ。こうなれば先手必勝か。突撃して、燃えろ。どうだマーガレット、どうだクーラー。うおー、なんてことだ。俺は持久戦だ、完全に押し通す。くそー、やるな。あれ、どこ行った。これよくわかんないんだよね結局。これなんか前もこんなんなったよね。ってか今さ、バーナーの燃料がないんだよ。そういえばほら、やばいやばいやばい。ちょっとマーガレットで遊びすぎた。しまった、こいつを40で倒せるか。ほら使い果たす。くおー、無理だ、くらえ。 かなり無駄したよな。あれなんかいるよこいつ、キモ。こうやって固形燃料を無駄にしてしまった。マーガレット、バーナーの炎もものともしない、なんてやつだ。回復薬と、回復薬がちょっと1個余っちゃったから使いましょう。1マスのストック3で全然十分なんで、で燃料があってアンティックコインをゲットして、バーナーをちょっと補充しましょう。さて、これでカラスの鍵と、で、カラスの鍵をゲットしたので先へ行きたいんですけど、マーガレットもどうしようかな。一回アイテムを整理しようかな。またマーガレット戦をどうするかだよな。クランカーもいらない、アンティックコインもいらない。固形燃料で一つ作っちゃうか。また薬液と固形燃料で一つバーナーを作って、で固形燃料自体も預けて、これは150にしておこう。よし、 OK。 じゃあ行くぜ。ショットガンの弾ってどうなってんだっけ。18発か。まあまあそれなりにあるね。やっぱりゾイからもらったショットガンの弾があるんで、とりあえずこれはもうどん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 こっちへ行って、さあここだね。虫がいるときは虫はバーナーで焼いて、ハンドガンの方がいいのかな。強壮弾にしとく、マーガレット自体を狙うときは。で下がバーナーで、ここで出てくると。これほんと見える、いなくね。ここには入る。おお、どっから出てきたんだよマジで。うわこのボロ雨。いいだろう、おバカのおちびちゃん。ほら、どうだ。え、一応補充しとこう。見えん。ここはちょっと燃やすか。おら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 。燃えろ。一応あいつも燃えてんね。くらえ。どうだ、強っ。あっで、これね、いるとね食らっちゃうみたいなんですよ。最初にやった時はね、もう無我夢中でただマウントポジションを取れみたいなことをやってたけど、このヘドロがあるじゃないですか、これはね、居続けるとダメージを食らっちゃうみたいですね。いやー、絶
対いなかったよ。もうすげえここら辺に隠れてたのかな。まあいいや。で鍵を開けて、さてまずはここなんかあったっけ。なんもない。これが開けられるんだよね。このコデックスに反応するっていう。でこれが D 型被験体。資料、多分 D 型被験体の結成についてかな。以下の何とかをことで結成を生成が可能である。 D 型被験体の脳神経と D 型被験体の末梢神経。多分これだ。よし、これだ。でこれは多分あれだよね、情報だけみたいな。でこれを集めろという感じになるんだけど、電話があって、どう、血清は見つかった？お前の母親と虫に襲われたんだぞ。なんで言ってくれなかった？悪かったね。で血清は？いやまだだ。でも作る材料なら分かった。 D 型被検体とかいうやつの頭と腕らしい。頭なら持ってたと思う。本当か？でも腕の方は分からない。急患は全部調べた？いやまだだ。2階を調べてみるよ。それじゃあ探してみて、見つけたらトレーラーで会おう。で D 型被検体っていうのはあれっすよね、その A 型被検体から始まって、なんだっけあいつの名前忘れちゃった、エブリンだ。エブリンが E 型になって完成と。で A 型から D 型までは、まあ、その完成度を示しているんだけれども、そのうち、まあ、比較的完成に近づいた D 型被験体のものがあれば血清が作れると。10月11日、一日中ひどい耳鳴り、夜も眠れない、あの子が来てからだ。ゾイの言う通り、あの子はどこかおかしい。一緒に来た女も。10月15、幻覚幻聴、吐き気が止まらない。町の医者に行ったらレントゲンを取られた。どうなってんの。10月23、あの子がプレゼントをくれた。10月、2階の一番奥、プレゼントは秘密の部屋に、誰にも渡さない。あの腕はあの子の信頼の証、私たちを幸福に導いてくれる。この幸せを、汚すものは誰も生かしておかないと。なんでエブリンが D 型被験体を持ってたんだ、それはちょっとわからないですね。でここは開けられるんだっけ。回復薬か。回復薬もねそこまで頻繁には使わないからね。でここにアンティークコインゲット。でここに人形がいて、ほら、とりあえずはどうしようかな、ショットガンにしとくか。でこれは、ああなるほどね、こういう風になってるんだ。なんか別にさ、なんか無理やりやれば大丈夫そうじゃね。いちいちランタンをさやんなくても、なんかここら辺のさ重り吊るせば、まあそれはいいか。じゃあちょっと一旦元に戻りましょう。あ、なるほど、こういう感じの構造になってんのか。で外へ出て、おお、マーガレットちゃんランタンを持って去っていくと。でそれを追いかけましょう。待て、逃がさん。く、早い。なんだ、何かあるな。マーガレットさ、ここどうやって登ったの。もう壁伝いに登ってったのかな。そりゃ追いつけねえわ。よいしょー、明るいねー。ちょっとアイテム探しは何だっけな。あ、そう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 、ここにお宝の写真があって、でお宝の写真は別に見なくても多分大丈夫だと思うんだけど、捨てよう。ぽいっと、こんなんいらん。でちょっとじゃあ一回、戻りつつ薬液鏡を取って鍵を開けて、手の、よいしょ。で、マーガレット戦になるんで、ちょっとその前にあれを取ってきますか。グレランを。一
旦アイテムをカラスの影だから使うでしょ。回復薬1個置いとく。バーナーは一旦これを補充して、で予備はいいか。でアンティークコイン預けて、こんなもんか。よし、キーピック持ってこう1個。一回相当して、キーピック、キーピック、どこだ、あった、キーピックを1個持って3つ持っちゃったな。すべてじゃなくて1つ移動、1つ移動と。よし、じゃあちょっとカラスの鍵を開けに行きましょう。で、ついでに、あ、そうか、トイレを調べるの忘れていたな。開けて、どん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 行こう、迷いはない。で、ここちょっとキーピックで開けて、よし、ショットガン6発ゲット。で、ここを調べると。ステロイド。で、ステロイドはもう使っちゃいましょう。うわぁ、なんか目の前に弾が見えるんだけど、取ってなかったのか。で、これが精神刺激薬はもういらないから。そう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 、ここね、ここにもいるんすよね、こいつが。で、ここはカラスの鍵を使って。鍵でっか、カラスの鍵かも、いらないんだけど、捨てらんないね。よいしょ。で、グレネードランチャーを取って、固形燃料を取って、ガンパウダー取って、ショットガンの弾、取れない。そうすると薬液強が欲しいよな。固形燃料はな。ハンドガンの弾、あ、そうか、競争弾を作りすぎてもうないんだ。カラスの鍵がマジ邪魔だな。どうする、ジョイ弾はな、でも取っときたいからね。ここは多分もう来ることがないから。本当にどうする、ハンドガンの弾ちょっともったいないけど使い切る。普通のハンドガン3発、そっか、3発しか入らないからだ。おら、へへへ、おら、かやら。で、補充して、で、取ろう。まあ、ハンドガンの弾、普通のハンドガンの弾を3発無駄にして、上位弾の弾だったら全然いいでしょう。よし、ショットガンの弾もだいぶあるし、これで準備は、万端だな。さあ急げ。で、あとはトイレにあるマグナムの弾も取らないといけないけど、また例によって多分アイテムが圧迫されてるんで、一旦アイテム整理をしましょう。一旦預けましょう、ここら辺のものは。そうするとな、これだけ武器を持ってるっていうのもね、ナイフはちょっとめんどくさいけど、切り替える方向でいきますか。で、左がグレナン。で、あとは、固形燃料から、1個、薬液鏡。あれ、どこだ、薬液鏡。ジョイダン1個取っとこう。で、薬液鏡もそれなりにあるから、これで、よし、ジョイダン。3個か。もう1個作っちゃおうか。ちょっと待ってね。まあいいか。で、あとこっちか。そうだよね。ここのトイレにマグナムの弾。なんでこんなところにっていう感じだけど、マグナムの弾3発か。3発は結構でかいね。で、5発になりましたと。よし、じゃあ、これで、次回マーガレット戦をやっていきましょうかね。
というところで、じゃあ今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。